はいどうも皆さんこんにちは、デッドです。今回は11月以降に向けて要注意事項がたくさんあるんでまとめて解説していきたいと思います。冬のロードマップがついに公開されて、モンハンナウのゲーム環境今後大激変していくと予想されます。装備強化をはじめ、来週登場の希少種や12月大型アップデートに関してなど、今のうちにチェックしておきたいポイントというのが本当にたくさんあります。なのでこの機会に全てまとめていきたいと思います。ではロードマップで発表された新要素から見ていきます。まず一番上に書いてあったのがこちら、新武器種の追加ということで、現在11個の武器種が存在していますが、残り3つのうちの1つが実装ということになります。本家に登場していてモンハンナウで未実装なのはスラッシュアックス、狩猟笛、そして総中棍です。今回も大型アップデートのタイミングでの実装だと思うので、新武器種使う場合は早めに素材のストックを始めておいてもいいかもしれません。例えば今イベント対象の玉三つねに関してはこの3武器種全て存在していますし、他のモンスターや希少種についても一部存在していませんが、多くのモンスターで新武器種を使うことができます。で、3つのうちどれになるかについては結構難しいんですが、まあ基本的にはスラークか総中棍のどっちかだと思います。スラークはもともとプレイ人口の多い武器種で、しかも系統の近いチャージアックスがすでにある関係で実装しやすそうっていう点もあります。チャークの登場から結構時間も経ったので、そろそろ出てもおかしくないと思います。また総中棍に関してはかれこれ1年くらい前から蛍光というスキルが存在していて、これ総中棍とめちゃめちゃ相性いいんですよね。なのに今までずっとなかったわけなので、こっちも可能性は高いと思います。で、ベリオの防具にこの蛍光が何個かついているんですが、冬でまたベリオ復活ということを考えても、総中棍は今回が実装のいい機会なのかなっていう感じがします。で、最後笛に関しては完全にサポート武器ということで、グループハントではすごく重宝するんですが、まあさすがにソロでも使いやすいスラークと総中棍の方が優先なんじゃないかなと思います。ということで今回も新武器種一つの実装が確定したわけなんで、この1ヶ月に関しては現状の装備も強化しつつ、新武器種に向けた素材ストックも重要になってきそうです。まずはここが要注意事項の一つ目になります。で、次、これはもう多くの方が待ち望んでいたことだと思うんですが、マイセットのアップデートがついにやってきます。こちら詳細はまだ発表されていませんが、おそらく錬成の紐付け機能の追加ということだと思います。最近モンスターごとに装備の自動変更が可能になって、この点は本当に最高だったんですが、錬成に関してはそのままだったんですよね。ただ今回ついに自動付け替え機能が登場するみたいです。まああくまで事前予測の段階ではありますが、これはまあ間違いないと思います。で、ポイントとして、これ単にゲームが快適になるというだけではなく、今後どの防具どの装備を使っていくかっていう判断にも影響してきます。ロックオンとか集中みたいな汎用防具に対して属性強化や連撃をつけておくと、その防具一つだけで本当にどこでも使うことができます。で、これまでは唯一付け替えが大変すぎという問題があったわけですが、それももう解決となると、こういった汎用防具一式だけの運用というのはめちゃめちゃコスパがいいと思います。なので今まで敬遠してたけど今後は積極的に使っていけそうとか、防具強化の面でも錬成の優先度を今までとちょっと変えてみようみたいなことにもなってくるかなと思います。で、あとは三つ根の歌方支柱装備も恩恵が大きくて、もともと錬成の付け替えがちょっとネックだったんですが、そこが解決されたことでもういよいよ最強の汎用装備という感じになっていくと思います。一つの装備を錬成の付け替えだけで運用するっていうのが今まではちょっと大変だったんですが、今後はむしろこういった装備が扱いやすくなって、しかもコスパもいいということですね。ということで今回マイセットのアップデートで、まあおそらくではありますが、錬成の紐付け機能がついに登場します。これによってゲームの快適さも当然上がりますし、その点に加えて今後どの装備を主力として使っていくかっていう判断も変わってくるんじゃないかと思うので、ゲーム全体として影響の大きいアップデートになってます。ということで11月以降の要注意事項として、新武器種の実装とマイセットのアップデートを見てきましたが、ここからこの2つよりももっと重要な今回の目玉になる新要素について確認していきたいと思います。それでは新モンスター、そして新マップの追加について詳しく見ていきます。12月スタートのシーズン4でも複数体のモンスターが追加予定です。しかもそのうちの1体は固粒種ということが確定してます。で、ネルギガンテについてはシーズン3のクライマックスイベントで登場予定なので、おそらくネギとはまた別に1体追加ということですね。で、ここまでは普段のアップデート同じなんですが、今回の目玉はなんといってもこちら、ついに新生態系、新マップが登場ということになります。森林、砂漠、沼地、ハテナということで、まあほぼ一択ではあるんですが、ここへ来ていよいよ3地帯から4地帯に増加します。これはモンハンナウ史上初の出来事で、まさに環境大激変という感じです。ただだからこその要注意ポイントというのも出てきてしまったので、ここから新モンスターの候補など含めて詳しく見ていきたいと思います。で、まず本家では合計5地帯存在していて、森林、砂漠、丘サンゴ、これ沼地に対応してます。で、氷雪、溶岩というラインナップです。前の3つに加えて氷雪または溶岩が追加ということなんですが、まあ順当に考えれば氷雪、つまり雪マップの追加が濃厚です。アイスボンでは渡りのイテチという名称で、既存のモンスターではギエナやベリオ、バフバロなどが登場します。氷属性の未実装モンスターも複数体で、これを出す絶好のチャンスでもあるんで、冬にぴったりのアップデートになるんじゃないかなと思います。あとベリオが現状なぜか冬限定になっていて、この常設化もできそうですね。ということで雪マップ追加の可能性が非常に高くて、その関係で追加モンスターの候補も結構絞ることができます。ということで12月に向けてどのモンスターが登場しそうなのかっていうのを早速見ていこうと思うんですが、ただその前に今回の新マップ追加に伴って逆に注意しないといけない重要ポイントをご紹介します。まず一つ目は単純にモンスターの狩猟に関してです。当然といえば当然ですが、一部のモンスターというか雪マップに出ないモンスターに関しては今までよりも遭遇率が下がってしまいます。で、リオデウスは森林限定、
て、ドスギドスは森林と沼地みたいな感じで、雪マップに出ないモンスターというのも実は結構多いです。このあたりは出現数が単純計算で4分の3倍になってしまうので、もし強化途中のものがある場合は、アップデ前に素材集めしておいた方が効率がいいです。新モンスターの実装で数が減ってしまうのは当然のことですが、今回はプラスで死体が丸々1個追加されるわけなんで、いつも以上に数の変化が激しいと思います。で、次2点目ですが、最終素材に関してもちょっと問題があります。雪マップは雪マップで専用の素材が出てくると思いますが、逆に既存の鉱石とか植物系素材に関しては採集が難しくなる可能性があります。特に大地の結晶とか、属性装備の場合は火炎草みたいな植物系のレア位置をたくさん使うので、このあたりの採集ポイントが減ってしまうと結構厳しいですよね。まあここに関しては何かしら対策がされるんじゃないかとは思いますが、一応ストックできそうであれば多めにストックしておいた方が安全と言えます。マップの追加というのは本当に環境の大激変に等しいので、今回は特に注意が必要かもしれません。それではここから12月の追加モンスターについて詳しく考えていきたいと思います。でも雪マップの前提で進めていくんですが、今回本家で雪マップに登場するモンスターの中で、モンハンナウ未実装のものをこのようにまとめてきました。上から順番に通常モンスター、亜種、特殊個体で古竜です。で、雪マップ追加ということは、当然そこに出現するモンスターがたくさんいないといけないわけなんで、必然的に氷属性の優先度が上がってきます。この中で氷なのは一番上のブラントトスとギエナ・ベリオの特殊個体、そして古竜のイベルカーナです。特に注目なのはやっぱり古竜ということで、もしイベが実装となると、既存のクシャとかギエナの武器を更新する可能性が出てきます。で、シーズン3の最後にようやくネギが本格実装ということで、その直後にイベルカーナっていうのはさすがに早すぎなんじゃないかっていう感じもあるんですが、実はモンスターの追加に関しては、シーズン中に古竜種を始めと書いてあったので、12月のアップデのタイミングとは限らないんですよね。なのでちょっと時間を分けて、1月2月にイベ実装というパターンも全然あり得ます。まあ、たださすがにネギとイベ近すぎな感じもあるんで、当然他の可能性も出てきます。で、もし今回イベが出ないとした場合、次の古竜候補がこちら、雷属性のキリンです。こっちも雪マップ登場モンスターで、雷属性では初の古竜種ということになります。こっちはこっちで、9月のラージャンと連続になってはしまいますが、やっぱり優先的に選ばれそうなのはこの2体だと思います。ということで既存の装備、特に武器で言うと、氷と雷の2属性は少し警戒が必要といった感じです。まあただ、そもそも強化が超大変なわけなんで、別に既存の武器で OK っていう場合は、特に気にすることではないかもしれません。で、僕個人としては、基本的にレイゲーナとジンオーガを強化していて、今後もこの2つ使う予定なんですが、例えば弓とかで、イベとキリンがもうめちゃめちゃ強いみたいになった場合は、そっちも強化していこうかなと思ってます。で、次、氷属性に話を戻すと、他にもギエナとベリオの特殊個体が存在していて、この2体もワンチャンという感じです。前提として雪マップのモンスターが一定数いないと今回のアップで成り立たないわけで、しかも冬なので意外とこの2体は可能性あると思います。で、気にしてるポイントとして、この2体の武器、本家で結構強いです。しかもこっちは普通にマップに登場するモンスターのはずなので、もし登場した場合、新しい氷の武器が結構作りやすいんですよね。まあ、ピンポイントでこの2体ではなかったとしても、こういう風に通常出現でかつ結構格の高いモンスターというのは注意が必要です。ちなみに最新作モンハンライズではこのようにゴシャハギ、ルナガドンというモンスターが雪マップに登場します。この2体も武器は氷属性です。また過去作で言えばガムートっていうマンモスみたいなモンスターがいて、こっちは人気モンスターの枠で出てくるかもしれません。で、古竜に関しては、ライズではこちらのバルファルクが雪マップに登場するんで一応出してます。さすがに可能性は低いと思いますが、一応候補ということですね。で、あとは属性関係なしで言えば、ティガレックスが人気モンスター枠で出てきそうな感じがします。これまでの傾向からシリーズ全体の人気モンスターが1体か2体は追加されそうなんで、その中で一番可能性高いのはやっぱりティガだと思います。で、アシュモンスターに関してはトピカガチが麻痺武器を持ってるんで、現状ドスギドスの1体しかいないということを考えると、アシュ枠はカガチの可能性もあるかなと思ってます。まあ、ただアシュモンスターはもし出たとしても基本的に大型アップデートはまた別のタイミングということになります。ということで、現状ではまだあくまで予想ではありますが、冬で雪マップ追加という点を考えると、やっぱりこの表の中のモンスターが優先的に選ばれてくるはずだと思います。あとは最新作ライズのモンスターとガムートみたいな過去作の人気モンスターですね。とにかく氷属性に関しては装備更新の可能性が高いので、ここが一番の注意点になってます。ちなみになんですが、新マップが溶岩地帯という可能性も全くないわけではないので、本家で溶岩マップに登場するモンスターも一応ご紹介したいと思います。こっちは古竜で言うとナナテスカトリ、まあ、テオのパートナーさんですね。で、人気モンスターではティガの他にディノバルド、ブラキディオスとかもいて、超激アツラインナップになってます。このあたりは本当に今すぐにでも実装してほしいモンスターです。まあ、ただ属性的に火と爆破が多くて、直近のギンレウス、そしてテオとかマガドと被りまくりなわけなんで、やっぱり溶岩地帯はちょっとなさそうな感じがします。また非弱点のモンスターがほぼいないので、もし溶岩だった場合、せっかく実装されたギンレウスの武器が全然活躍できないという問題もあります。ただ逆に氷のモンスターは本当に例外なく全部非弱点なんで、その点からも12月は雪マップほぼ確定だと思ってます。ということで、12月の新マップと新モンスターについて詳しく見てきました。古竜種、人気モンスターなど、全体的に今回も激アツなアップデになるんじゃないかと思います。で、個別のモンスター予想は結構難しいんですが、とにかく注意点として、氷と雷の2属性に関しては少し警戒しておいた方がいいと思います。特に氷に関しては、通常出現のモンスターで格の高い相手、個人的にはギエナの特殊個体とかちょっと警戒してるんですが、このあたりが出た場合、結構簡単に最強
更新されてしまう可能性があります。強化の大変な固有武器よりむしろこっちの方が危険なんじゃないかっていう感じもあるんで、この点は意識しながら進めていきたいところです。では11月以降に向けてその他の注意点を一気に見ていきます。まずこの後の希少種イベントですが、こちら思った以上に微妙な内容になってます。というのも説明文の表記的に希少種あんまり増加しないみたいなんですよね。特にメインの週末2日間に関しては金と銀の出現率がやや上昇しますと書いてあって、いつもよりも控えめな表記になってます。またみんな大好き密度アップイベントに関しても今回ないわけなんで、これは素材集め結構大変だと思います。日体出現なのが唯一の救いなんですが、内容的には武器をがっつり強化とか防具 G8 っていうのは正直に言って結構厳しいです。なので作る装備をもう厳選すべきで、その中で一番おすすめなのがこちら金の胴体です。見ての通り破壊王2なんですが、こちら生産しただけの G6-1 の時点でこの状態になります。つまり金レイヤー 3-4 体で OK、 しかも汎用性抜群の防具ということで、最初に作るべきは絶対にこの防具だと思ってます。で次、毒属性使う場合は追い打ち毒の防具が優先なんですが、それ以外の場合はこちら腰が一押しです。こっちは G8 が必要になってしまうんですが、ロックオンプラス支柱に勝つで玉三つでの歌方支柱装備を強化することができます。最初マイセットのアップデの話でも触れたように、歌方装備は今後もっと使いやすくなっていきます。しかも支柱に勝つ4に上がったことで属性の快進撃装備に匹敵するような火力も出せるようになってます。快進撃は銀レウス2V 必要ですが、こっちは1V だけなんで、素材少なめでも強い装備が作れるっていうのはとても美味しいポイントだと思います。であとは快進撃についてはそもそも武器のグレードがめちゃめちゃ高い場合じゃないとあまり使う意味がなくなってしまうので、強化状況によって防具を選ぶっていうことも重要になってきます。12月の新モンスターの武器とか、もしくは新武器種を使っていく場合も強化にある程度時間がかかるわけなんで、その意味でも今回そこまで希少種の防具を育てなくてもいいんじゃないかなと思います。で最後もう一個ポイントがあって、希少種の装備強化には地味に亜種の素材も必要になってきます。数はそんなに多くはないんですが、レア素材を何個か使うので亜種モンスター2体も実は見逃し要注意ということになってます。では最後、冬にかけて深刻なあの問題についてですが、まあこれはもう当たり前ですね。防寒グッズの準備は必須ということになります。これアイスボーンの画像なんですが、いよいよ現実世界もこんな感じになってきます。特に外で指を動かす機会も多いので、スマホタッチ可能な手袋とかすごくいいですよね。あとは単純に北海道持ち歩くっていう手もあります。もしくはもうイオンみたいな大きい商業施設に入ってしまってずっとそこでやると、これはもう最強の方法だと思います。こんな感じで冬もガンガンプレイしていくという場合はある程度対策が必要なので、このあたりも今のうちからチェックしておきたいポイントです。というわけで今回は11月以降に向けての要注意事項をまとめてきました。新武器種、新モンスターに加えて新マップの登場、まあおそらく雪マップなんですが、これによってモンハンナウの環境が大きく変化します。またマイセットのアップデとかも重なって、いつも以上に内容盛りだくさんなんで、楽しみにしつつもしっかり対策の方も考えていきたいところです。というわけでモンハンナウの装備紹介やモンスター別の攻略などたくさん配信してるんで、最新動画を見逃したくない人はチャンネル登録をしてお待ちください。またすでにねたくさんの動画配信してるんで、他の動画もぜひ見に来てください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。